皆さんこんにちは。今日はバレーボールでよく見かけるワップの時のなぜ倒立をするのか、その指導の方の考えっていうのはそれぞれなんですが、自分が考える倒立をやった方がいい理由っていうのを解説していこうと思います。よろしくお願いします。ではなぜ倒立をするかということですね。チームによって倒立をするチーム、しないチームあると思いますが、練習試合や合宿をしていると相手チームがやっていたりするのを見たことある人もいると思います。指導者によって考え方が違って、どのような考えでやっているのか分かりませんが、歴代ずっとやっているから同じようにアップをやっているというチームもあるかもしれませんし、指導者からこのような意図があるから倒立をアップに入れるという話があるチームもあるかもしれません。知り合いから聞いた話だと、毎日アップの中で倒立っていうアップがあるんですが、18メートル倒立が終わらないと次のアップに行かないというチームもありました。実際全員が最初できるわけじゃないので、一歩進んでまた戻って一歩進んでっていう風にやっている人もいると言ってましたが、実際にそのようにやらないと終わらないっていう風にしているチームもいます。なぜそこまでして倒立をするかということなんですが、バレーボールっていうのはレシーブをするときもパスをするときもスパイクを打つときも体幹部分がブレてはいけません。体幹部分がブレるとレシーブだったらしっかり返すことができない、崩れてしまうことがあったり、スパイクが強いとボールに負けて弾いたりしてしまいます。パスも体幹部分っていうのはすごい関わってきて、パスがしっかり飛ぶ人っていうのは体幹部分がしっかりしている人が多いです。力が分散してしまう人っていうのはパスも力が伝わらなくてうまく飛ばない人もいます。なので体幹部分がしっかりするとパスが飛ぶっていうのもあると思います。そしてスパイクなんですが、地面にいる状態でボールを打つ時もしっかり腹筋や背筋などに力が入っている状態、力を入れている状態だとスパイクに対してボールに対して力を伝えることができるのですが、体幹部分が緩いと力が伝わりにくかったりします。さらにスパイクは飛ぶので、ジャンプした空中での姿勢保持だったり、ジャンプした後ですね、ボールを伝える力を伝えるために体幹部分が大切になります。バレーボールの動きの中で体幹部分のバランスっていうのがとても大切になるということですね。なので逆立ちをして体幹部分のバランス力を鍛えるということです。バレーボールはパス、スパイク、レシーブと複雑な動きが多いので、様々な形で体幹部分ですね、力を入れることができる、バランスを取れることが大切です。バレーボールの中に直接逆立ちになるという形はないですが、筋肉のコントロールだったり体幹部分を硬くするという意味で倒立を入れているチームがいるのだと思います。やる意味がないということではないので、時間を作れる人はぜひやってみてください。今回はこれで終わります。バレーボールに関してのことで、やってほしいこと、知りたいことがあればぜひコメントに書いてください。インスタグラム、ツイッターでもメッセージ受け付けてます。このチャンネルはバレーボールに関してのこと様々発信しています。ぜひチャンネル登録してください。ではまた明日。